よ、う、お前ジョコって言ったか。少し俺の修行に付き合わねえか。強き武人と切磋琢磨するわ。拙者としても本望。ぜひともよろしくお願いいたします。お、おう、なんだか堅苦しいやつだな。あ、申し訳ござらん。拙者修行に打ち込むことしか知らぬ故。 まあ、俺も人のことは言えねえけどよなあジョコお前は何を掴みたくてそんなに頑張ってんだ武の頂に至るためでござる武の頂そりゃまた壮大なけどお前みたいな奴と戦えば俺にも見えてくるものがあるかもしれねえな 修行相手として仲間としてお前とはいい付き合いができそうだな拙者も同じように感じていたところこれからよろしくお頼み申すジョコ今日も修行に付き合ってくれねえか喜んで武蔵殿の件からは学ぶことが多い。 いつかは部の頂が見えるやもしれぬ <laughs> それは光栄だ俺もお前から多くを学ばせてもらってるただ部の頂を求めるその真摯さには頭が下がるぜお前みたいなやつと一緒なら見えるかもしれねえな人を生かす剣ってやつがよ拙者などおらずとも 武蔵殿なら必ずや求める道を見いださんしかし拙者がその一助になるというのなら喜んで力を尽くし申そうああよろしく頼むさあ今日も修行を始めようぜこんにちはジョコこれは綾殿 徐行が,がひたすら頂きを目指し武に精進する様子一切乗り欲を拝し厳粛に国旗する姿可愛い剣心に少し似ていますねさようでござるか光栄に存ずるなれど拙者謙信殿の人となりをよく知らず似ていると言われても 頭巾ぐらいでござろうかそれでよいのです何事も初めは真似事からやがてあなたは拙者別に謙信殿を真似ようとは <laughs> 隠さなくてもよいのですよではジョコうん。 掴みどころのないご婦人でござるな綾殿は謙信殿と似ているがゆえに拙者を気にかけられるのかと思っていたがしかと拙者を見てくださっているのだなよくできました女皇。そう綾は謙信ではなくちゃんとあなたを見ていますやはり 拙者綾殿の考えを理解するべく思考を集中させ綾殿のことばかりを考えており申したそしてついに綾殿の真意をつかみ申した頂にたどり着いた境地にござるまあ私のことばかり考えていただなんて恥ずかしいですかわいいジョコ拙者が。 かわい,いどうやら頂きと思っていた場所はまだ道半ばだったようでござるなぜ綾殿は拙者をかわいいなどとそれはかわいい剣心に似ているからでは納得しませんねあなたはさよう拙者何としても自力で綾殿の真意に迫りたく これからもよろしくお頼み申す。<laughs> いいですよ、ジョッコ。私はあなたをいつまでも待っています。遥か上の頂きで。